どうもランチャンネルです。いつもご視聴ありがとうございます。先日ですね、運営さんから発表されたコラボ部署、無双官兵と無双旅霊記でですね、結構その新鮮の中で話題になってたんじゃないかなと思うんですけども、今先行体験サーバーをやってまして、これがコラボ記念ということでですね、無双官兵と無双旅霊記をですね、お試しで使えるみたいな内容の先行体験なんですよね。なんでこのコラボにかなり力入ってるんだろうなっていうのがよくわかるんですけども、で、今回の動画ではですね、今見ていただいてる無双官兵がですね、実際に活躍できるのかということでですね、この先行体験サーバーでのこの官兵を使った対人戦の戦法詳細みたいなのをですね、軽く見ていきたいかなと思います。ただ皆さん様々な組み方をしてるっていうことなんで、そのある一定のですね、テンプレ編成みたいな形でですね、この官兵とあと2人っていうのがこう定められてて、また継承戦法も定められてるみたいなことはないということなので、まああくまで参考程度にしかならないかなとは思うんですけども、まあこれ見ていただいてですね、ガチャ引く引かないみたいなのをですね、判断していただけたらなと思います。で、一応固有戦法のおさらいをしておきたいんですけど、これもレベル上げとくか、まだ僕まだ使ってないんですけどね、軍神の子という固有戦法で、指揮戦法でしたね。で、戦闘開始後1ターン目に敵軍で武力が最も高い武将を封印状態にし、敵軍で統率が最も高い武将の統率を30減らす、1ターン持続する。関羽が主将の場合2ターン持続する。さらに 90% の確率で1から3ターンの持続期間を増加する。で、関羽が主将の場合1から2ターンの持続期間を増加するということになってますので、これ合計ですね、その相手封印っていうのがですね、4ターン続く可能性があるということなんですね。これ食らうと結構溜まったもんではないなっていうような武将も多いですよね。特に突撃戦法を主体として、で、この封印体制がないような武将だったらですね、この、無双官兵でですね、かなり止めることができるんじゃないかということなんですね。で、実際戦ったらどのようになるかというのをですね、今から見ていただけたらと思います。で、まず無双官兵を使うにあたって一つ覚えておいてもらいたいことがありまして、それは官兵の速度っていうのが非常に重要であるということなんですね。どういうことかと言いますとですね、この官兵の固有戦法、指揮戦法なので、準備ターンのうちにですね、こんな感じで、官兵が戦法軍神の子を発動で、官兵が軍神の子括弧発動準備中効果付与されたってありますけども、準備中っていうことでですね、実際に相手に封印をかけたりだとか、あとその統率ダウンさせたりっていうのはですね、官兵の行動順が回ってきた時にっていうことになってるわけなんですね。つまりですね、まあ今回の相手のようにですね、これ速攻型でその速度もだいぶ速いですし、多分これこんな感じで敵口なんかも覚えさせてますので、先動くっていうことになりますよね。ってなるとですね、この1ターン目に相手に先にですね、その効果力っていうのを叩き出された後にですね、封印を付与してしまうっていうことがあるんですよ。これは結構がっかりかなと思うんですけど、これ、1ターン目のここですね、官兵が行動開始とありますけども、で、ここで官兵は軍神の子による軍神の子括弧発動準備中効果を実行。で、加工炎が封印効果付与されて、早々の統率が下がるっていうことになってるんですけど、もうこの前にですね、これ加工炎動いちゃってるんですよね。で、しかも大暴れしてるっていうことになってますので、これを止めれる止めれないっていうのでですね、大きく差がついてくるんじゃないかなと思いますので、まあ仮にですね、こう封印に弱いような部隊だったとしてもですね、官兵より先に動けるということだったらですね、1ターン目はですね、しっかりと行動できるっていうことになるわけなんですね。逆にこういった速攻型を止めたいということでですね、官兵を使うのであれば、その何かしら相手より先に動けるような継承戦法とかを積む必要があるっていうことですね。で、相手襲撃付与してくるような相手だったらですね、まあ先に動くことっていうのはかなり難しいということになりますので、この点は覚えておいていただけたらと思いますね。で、実際得意な騎兵ということになってるんですけども、あっさりと首相抜きされて負けてしまってるということになります。で、こちらはヤリクソンとの対決ということなんですけども、引き分けてはいますが、全然削られてないですよね。もうこれ圧勝って言うてもいいぐらいですね、いい感じにですね、引き分けてるということなんですけど、これはね、多分官兵関係ないんですよね。
その軍神の子でですね、相手封印にするのはですね、この中だったら一番武力の高いテーフっていうことになるわけなんですね。で、テーフって封印状態にされても特に困らないっていうところがありますね。で、この統率ダウンに関してもテーフっていうことになりますので、まああんまり関係ないかなっていうところではあるんですけども、まあその創生作戦なんかがですね、統率の影響を受けるっていうことになりますので、その回復量を下げたりっていうことはできるんじゃないかなと思いますけどね。あと、イブ軍民も統率の影響を受ける部分はあると思います。で、なんでこんなにダメージが通ってないかって言いますと、これはですね、諸葛亮のですね、アクティブ戦法封じっていうのがですね、リクソンにはまって、で、2回中1回はですね、この、新規妙さんが発動して打ててないっていうことになってますので、こういった一方的な展開になってるんじゃないかなと思います。で、2ターン目にですね、ロシュクがですね、リクソンに対して属性振り分けとかするんですけども、それがあったとしてもですね、このカンペの固有戦法っていうのはですね、1ターン目にもう相手に付与して、その後2ターン目以降っていうのはですね、継続するかどうかっていう抽選しか行われないので、振り分け後の属性っていうのはですね、特に関係がないということになります。これもヤリクソンとの勝負ですね。で、こちらはですね、苦手な騎兵ということになってるんですけど、それでも引き分けてるんですよね。優劣つけがたいぐらいのですね、引き分け具合になってるんじゃないかなと思います。で、これに関してはですね、リクソンの固有戦法4回発動してですね、1万ぐらいダメージを与えてるにもかかわらずですね、こんな感じで引き分けてるっていうことなんですけど、不思議ですよね。で、このカンペの使いどころといたしまして、先ほどの戦法の場合はですね、操戦作戦なんかを覚えさせてました。で、これに関してはですね、虚水断橋と戦軍一掃みたいな感じになってますので、まあ、カウのね、異防必死とか水路断絶とかもしっかり発動してますし、あと回復戦法、耐久力戦法っていうのがかなり積まれてるっていうことでですね、なんとか耐えてるのかなという感じはしますけどね。まあ、何かしらこう、ヤリクソンに相対するヒントにですね、カンペがなってるのかなっていうことで結構考えてはみたんですけども、特にそんな感じもないっていうことなんですよね。不思議ですよね。これに関してもヤリクソンに勝ってるんですよね。まあただこれはですね、首相抜きがされたということでですね、2ターンで決着してるだけっていうことではあるんですけども、まああまりにもサンプルが少ないんでね、ちょっと軽率にですね、ヤリクソンに対してはいけますよみたいなことはですね、言うつもりはさらさらないんですけども、なんか知らないですけどね、上振れ下振れでですね、こんな感じでヤリクソンに対していい勝負してるっていうところですね。ただまあ理屈で考えるとですね、特に得意なわけではないかなと思いますので、まあ実戦だったらですね、こういった感じでカウンとかカンギンペイがいるバージョンですね。これの場合はですね、このヤリクソン結構制御にかけてですね、で、テーフが創生作戦打てなかったりっていうことだったらですね、弱い部分がありますよね。例えばなんですけども、浮上偽装とかだったらですね、このカンペの代わりに義援が入るわけなんですけども、こういった編成でヤリクソンと勝負できるっていうところがありますので、似たような感じでですね、勝負できてるのかなとは思いますけども、まあどう考えても義援の方がいいかなって思いますけどね。で、こちらは不機器との対決ですね。完全にやられてますね。一方的にっていう感じになってるんじゃないかなと思います。兵士適正的に有利な相手にもかかわらず、こんな感じで一方的になるということでですね、かなりきつそうですね。でですね、SP 純育がですね、最新とか封印っていうのを跳ね返すっていうことになってるんですけども、当然、カンペの固有戦法での封印付与っていうのもですね、跳ね返してしまうわけなんですよね。なんで、こういった感じでですね、封印最新強行混乱みたいなですね、制御をかけるような部隊っていうのはですね、兵士問わず不機器に相対したらきついかなという気はしますね。特にもうカンペはですね、固有戦法で安定して封印状態にしてしまうっていうことがありますので、安定して跳ね返されるっていうことにもつながるんじゃないかなと思いますね。こちらも似たような戦法ですね。やはり一方的にやられてるっていうことになるわけなんですけども、まあ今回カンの固有戦法なんか発動はしてないんですけどね。それでもですね、このカンペの固有戦法と戦軍一掃の相性っていうのが良くて、これで強行状態とかも付与できるわけなんですけども、それも跳ね返されるっていうことになってますので、もうこの SP 純育絡みの不機器っていうのはですね、天敵と言ってもいいんじゃないかなと思いますね。この戦法に関してはですね、不機器に対してもですね、優勢引き分けに持ち込めてるっていうところなんですけど、これはカンペ云々というよりはですね、諸葛亮の固有戦法でですね、アクティブ戦法をかなり抑えられてるからっていうことになりますよね。で、この諸葛亮の槍の編成っていうのはですね、不機器に勝つ、まあ、キーになるんじゃないかなとは思うんですけども、こんな感じでですね、勝ち切ることもできてないっていうところがですね、なんとも歯がゆいところかなと思います。
で最後カンギンペイを使ったバージョンっていうことでもですねやっぱりダメですよね。カンギンペイは特にですね強行付与しやすい武将でもありますので、逆にこれを跳ね返されてしまうとですねこっち何にもできなくなってしまうっていうことになりますよね。だいたいこのカンギンペイ絡みの槍編成って制御に弱かったりするんで、不機器の場合はですね槍だったとしてもですね無理っていうことになると思いますので、なかなか対戦しにくいと言いますかね、この不機器であるかどうかっていうのが判断しにくいので、槍の編成がかなり使いにくくなったような感じはしますね。最後対盾との勝負っていうのもですね確認していきたいんですけども、こんな感じでですね一方的にボコボコにやられてますね。まあこれ理由といたしましては投降兵が積んでるからっていうところがあるんですけども、やっぱりこのカンペを使った編成っていうのはですねどうしても平人ダメージ寄りになりがちかなっていうところはあるんですよね。先ほどの脅威とか諸葛亮と組ましたバージョンっていうことだったらですねまた話は変わってくるんですけども、そうじゃないまあカンウとかカンギンペ絡みでですね組む場合っていうのはですね平人ダメージ系が多くなりますので、でなるとですね投降兵とはちょっと勝負できないっていうことになってしまいますよね。なんで戦いにくい編成っていうのは結構多いなっていう感じはしますよね。でこちらに関してはですねちょっとは頑張って削ってくれたところはあるんですけども、これはまあ投降兵でないからっていうところなんですよね。で投降兵でなかったとしても勝ててないっていうことになってますので、やっぱりその官兵って火力自体はですねそんな出るっていうような武将じゃないので、でこの言うたら耐え立てって封印されたって特に困りゃ戦変戦になってるわけなんですよね。なんで全然この官兵を入れてる優位性っていうのがですねないということになってしまいますので、こんな感じで全然ダメっていうことになってるんだと思いますね。はい、いかがだったでしょうか。ぶっちゃけの話言いますと、僕はですねやっぱりこの三国新戦っていうゲームが長く続いてもらいたいので、つまり儲けてもらいたいわけなんですよ。儲けがあれば続くし、儲けがあればですね開発資金っていうのにもですね回せるっていうことになりますので、カンペいいですよ、ガチャ回した方がいいですよっていうことをですね本来であれば伝えたいところではあるんですけども、ちょっとお世辞にもですねこの武将いいな欲しいなっていうふうに思ってもらえるような動画はですね作りにくいなと思いましたけどもね。見ていただいてどうですか、いいなって思った方いらっしゃいますかね。その速攻型に対してですねかなり優位に出れるのかと思いきやですね、その意気消沈みたいな感じではなく、カンペが行動するときに封印を付与っていう形になりますので、ちょっと使いにくい感が出てる上にですね、その不機器みたいな場合だと槍でもどうにもならんっていうことになりますし、盾の編成とかだったらですねそもそも優位性がないっていうことにもなるっていうことでですね、使う機会っていうのがですねかなり少ない武将なんじゃないかなって思うは思うんですよね。ただなんか知らんけどヤリクソンとですね対等に戦えてたみたいな戦法もですねご覧になっていただけた通りですね、その属性自体はですねそこまで低い武将ではないので、まあその入れておいてですね何かしらまあ創世釈戦であるだとかサポートみたいな戦法を入れておいてですね、で残りの2人に頑張ってもらうみたいな使い方だったらですねまあできんことはないかなっていうレベルにはなってるんじゃないかなと思いますけどもね。やっぱりまあ新武将なんでねいろいろ使ってみたいっていう気持ちもわかりますし、また今後ですねこのカンペイがメタになるような相手っていうのもですね出てくる可能性もですね十二分にありますので、まあ余裕がある方はですね取っといてみてもいいんじゃないかっていうところですね。で最後お伝えするの忘れてたんですけど、カンペイに関してもこの旅霊機に関してもですね継承戦法はないんですよね。こんな感じでクリックすると継承できる戦法がありませんと出ますので、その戦法が欲しいから取るみたいなことをする必要は特にないかなっていうところですね。ぶっ壊れ性能というわけではなさそうなので、まあ、その点はですね良かった部分ではあるかなと思います。ちなみに僕はガチャ回さないと思います。で旅霊機に関してもですね似たような動画作らせていただこうかなと思うんですけども、まあ、まだですねじっくりと見たわけではないんですけども、激戦がバンバン出てるっていう感じでもなかったので、これまた旅霊機に関してもですねぶっ壊れ性能ということにはなってないんじゃないかなと思います。そしたら今回の動画が面白かったとかためになったと思っていただける方はグッドボタンとチャンネル登録、あとツイッターのフォローの方よろしくお願いします。ツイッターのリンクは概要欄です。以上です。ありがとうございました。